ついに出たね、最上級 AI ボックス。いやー待ってたわ。全モデルの P3 とも比較していく。超えれるか。裏になんかスイッチついてるよ。これはまさか。もちろん高積モニターにも映せる。今出ている不具合も全てお伝えします。そして今年最後のセール情報も。オッドキャストから待望のフラッグシップモデル AI ボックス登場。いいところ悪いところ全てお伝えします。いや、皆さんこんばんは、七草です。今日の製品はこちら。オッドキャストの AI ボックスの中でダントツの人気を誇る P3 の新型モデルが出ました。前回のブラックフライデーの動画でもちょこっと触れましたが、今日はこれからのオッドキャスト製品の中で代表モデルになるであろうこの製品をレビューしていきます。そうそう、視聴者限定のクーポンもありますので、この動画を見てこの製品が気になった方はクーポンぜひ使ってくださいね。最後の方にお伝えします。改めまして今回の製品はオッドキャストの P3 Proというオッドキャストが出す新型の AI ボックスです。 P3 の新型モデルです。ここに書いてありますが、定番モデルがフラッグシップへ進化。この定番モデルが今までの P3 ですね。待望の AI ボックスなんで今回 P4 になるんじゃないかと言われていましたが、 P3 Pro となったようです。実は発売日の11月20日以前からこの製品は手にしていたんですが、正直な話、今現在もこの製品の一部に不具合が起きています。ただね、新製品っていうのは不具合というものが結構つきもので、そこからファームのアップデートとかで不具合をどんどん改善していっていい製品になっていくわけですが、ちょっとね、この不具合をお伝えせずにいい製品が出たよっていう動画は作りたくなかったので、すぐに動画は出しませんでした。ちゃんと色々使ってみてから動画を作っています。このチャンネルではレビューを一歩踏み込んでしていますので、ぜひね、他のチャンネルとも比較しながらこの動画を見てください。結論から言いますと、全ての不具合はまだ解消されていませんが、オッドキャストさんと連携し改善される見込みのファームウェアを今現在作っているということなので、これを期待してレビューしていきたいと思います。まだまだ AI ボックスの認知性は低いと思いますので、どんなものかというのを説明します。 P3 Pro って何ができんのっていう話ですが、純正ナビを Android スマホのように使えます。つまりナビ画面で YouTube や Netflix、プライムビデオなどが見れます。そしてこれらはキャンセラー不要で走行中も動画が見れます。あとは例えば YouTube とナビアプリを2画面分割することができたり、 P3 同様ミニ HDMI 出力ポートがついているので、ナビ画面だけではなく高積モニターにも映すことができたり、今回音声操作 AI 会話アシスタントに対応しました。そしてめちゃくちゃ大きな変更点が、 P3 では有線カープレイに対応している車種でしか使えませんでしたが、今回の P3 Pro では有線 Android Auto に対応している車種でも使えるようになりました。このことは使える車が増えたということにもなりますので、このまま次の P3 Pro が使える前提条件を見ていきます。ということで、使用の前提条件です。この条件に当てはまらない車では使うことができないので、購入前によく確認してください。2016年以降の車両で純正ナビもしくは純正のディスプレイオーディオで有線接続での Apple CarPlay か有線接続での Android Auto が使用できる車種、この条件であれば P3 Pro を使うことができます。先ほど大きく変わった点というのが、今までの P3 では有線接続での CarPlay が使える車種というのが条件でしたが、 P3 Pro では有線接続での Android Auto が使える車種でも使えるようになりました。ここの点でオッドキャストを使いたかったんだけど有線 CarPlay にしか対応していないから仕方がなく他社製のものを使っていたという方もいると思います。今回有線接続での Android Auto が使える車種でも使えるようになりましたので、さらなるユーザーを獲得しに来たなという印象です。なのでワイヤレスカープレイやワイヤレス Android Auto に対応している車でも有線接続でのカープレイや Android Auto に対応していないとこの製品は使えないということになります。また一部特殊な車では使うことができない車もあるみたいなので、ご自身の車が使えるかどうかよく確認の上ご購入を検討してください。それではスペック面を P3 と比較しながら見ていきましょう。はい、このような表を作りました。前回のモデル P3 と比べていきます。上から見ていきましょう。まず起動条件ですが、ここがまず大きく変わりました。 P3 では有線カープレイに対応している車種でしか使うことができませんでしたが、今回の P3 Pro は有線カープレイもしくは有線 Android Auto が対応している車種で使えるようになりました。これはかなり大きなことで、例を出しますとスバル車などで無線カープレイには対応しているんだけど有線カープレイには対応して
していない車があって、このような車では今までの P3 は使うことができませんでした。ただしその車は有線カープレイには対応していないけど、有線 Android Auto なら対応している車でした。つまりそのスバル車、無線カープレイ対応と有線 Android Auto 対応の車なので、今回の P3 Pro は使うことができるんです。ここは七草も有線カープレイでも有線 Android Auto でもどちらでも起動できるようになった方が絶対いいと思っていたので、ここはとてもいい改良点だと思いました。はい、そして Android OS ですが、こちらが Android 12から13になりました。Android スマホベースで考えると現在16まで出ていますが、 AI ボックスの中ではこの Android 13が現在のところは一番メジャーといったところですかね。少しずつ Android 15の AI ボックスも出てきていますが、 P3 Pro は Android 13で開発を進めたようです。SoC ですが、パソコンでいうと CPU ですね、頭脳に当たるところです。これが SM6225 になりました。 P3 のさらに一つ前のモデルピカソ2から P3 になった時は SoC に変化はなかったんですが、今回ね6225に上がっております。ただやはりスマホベースで見ると6225はミドルレンジ向け、ミドルレンジの中でも下位から中の下ぐらいのイメージなので、もう少し上のものが採用されると思っていたんですが、まあスマホと違って AI ボックスはマルチタスクでどんどん使ったり、スマホのようにしょっちゅういろんなものを見たりするわけではないので、これぐらいでもいいのかなっていう感じはします。用途が違うのでスマホと比べると低スペックに見えますが、 AI ボックスはこんなもんです。はい、そして RAM と ROM、 これはパソコンでいうとメモリとストレージです。 RAM が 8GB、 ROM が 128GB、 ここは変わりません。次の UIOS ですが、ここが OTT ドライブ 2.0 から OTT ドライブ 3.0 に上がりました。自社開発の UIOS を使っているので、ベースとなる操作性とかこの後見ますが結構変わっております。画面分割は5対5、3対7、7対3対応で P3 と変わっておりません。 HDMI 出力にも対応していて、高積モニターなど HDMI 入力可能な他のモニターにも映し出すことができます。通信に関してはナノ SIM カードも使えますし、クラウド SIM も使えて Wi-Fi も使えます。クラウド SIM については 3.0 になって安定性が上がったみたいです。 Bluetooth は 5.0 で変わらず、マイクロ SD カードは最大 512GB まで対応するようになりました。ソフトウェア更新、ここでは主にファームウェアのアップデートですが、もちろんオンラインでアップデート可能です。音声操作は Google アシスタントに加えてナノ AI による音声操作ができるようになりました。ただこれ先に言っておきますと、無料でずっと使えるわけではないので後で見ていきます。音声操作とは別に AI 会話アシスタントといって Gemini や ChatGPT も使えるようになりました。といったところが P3 と P3 Pro の比較でした。中身を取り出しました。これで全てです。それじゃあ一つずつ見ていきましょう。まずは本体です。 P3 Pro、 なんかシンプルになった印象です。見た目は P3 より P3 Lite よりなシンプルなイメージ。大きさは手のひらに乗せるとこれぐらい。 P3 や P3 Lite に比べてやや大きくなっています。ロゴをまっすぐ見た時の手前側面に USB Type-C の電源ポートがあります。その横左側にはマイクロ SD カードとナノ SIM カードのスロットがあります。ゴムの蓋を開けると直接させるマイクロ SD カードとナノ SIM カードのスロットがあります。落ちないゴムの蓋がついているのでスロットにホコリが溜まることもないですし、蓋をなくすこともありません。 SIM ピンいらずで直接させるのはいいですね。そして電源ポートの右隣、こちらには HDMI の出力ポートがついています。こちらのポートは通常の HDMI ポートではなく、一回り小さいミニ HDMI ポートです。通常の HDMI ケーブルをお持ちの方は付属の変換アダプターでミニ HDMI ケーブルに変換して使うことができます。こちらも落ちない蓋付きです。側面についてはこのように一定間隔でマスのようなものが一周ぐるーっとなっていて、 P3 では上蓋の蓋とベースの下で側面も2つに分かれていたんですが、 P3 Pro は側面に境目がありません。背面はこのような感じで、置いた時に隙間を与える足が4点ついていました。背面に起動方法を有線カープレイか有線 Android Auto か切り替えるスイッチがついています。これピンを使わずに手で簡単に切り替えられるのがいいですね。初期状態では有線カープレイで起動するようになっています。ここのスイッチをスライドすれば有線 Android Auto でも起動するようになります。簡単にここが切り替えることができるようになったので使える車種が増えました。あとね、ここにリセットボタンがありました。
P3 Pro の大きさはみかんの 2S サイズなわけないか。 S サイズまだ小さい。 M サイズまだ小さい。 L はどうだ、もうちょいか。 2L サイズこれぐらいですね。 P3 Pro は直径8センチなので、これぴったりだね。みかんで言うと 2L サイズか 3L サイズになります。冬はみかんが美味しいのよ。ケーブルは USB-C to USB-A が1本。素材は耐久性に強い網網タイプのやつ。長さは30センチくらい。本体側の USB-C は L 字になっています。電源ケーブルを本体に接続して使うんですが、ここに雷マークがついているので分かりやすいですね。L 字の分置き場所にとっては使い勝手はいいんですが、ケーブルが横に伸びる分どちらかのポートが使いにくくなります。これは今マイクロ SD カードと SIM カードスロットの方にケーブルを向けているので、このまま挿せないことはないんですが、マイクロ SD カードや SIM カードのポートは使いにくくなりますね。電源ケーブルは USB-C なので逆向きにも挿すことができますが、そうすると今度は HDMI ポートが使いにくくなります。こちらもミニ HDMI ポートを挿せないことはないんですが、電源ケーブルの向きによっては使いにくくなるので、普段あまり使わない方のポートの向きに電源ケーブルを挿すようにしましょう。はい、そして USB Type-A を Type-C に変換するアダプターがついています。Type-C しかない車にも安心だね。はい、そして二股ケーブルです。これは先ほどの電源ケーブル1本じゃ起動しないとか安定しないとか電力が足りない時に使うケーブルです。こんな感じにさっきの電源ケーブルに加えてもう1本付け足して電源をダブルで取るという感じです。先ほどの電源ケーブル1本で使える人はこのケーブルは使う必要ありません。はい、そして P3 Pro は高積モニターにも映すことができるので HDMI とミニ HDMI の変換ケーブルが最初から入っています。 P3 Pro ここに HDMI アウトと書いてありますが、ここのポートは通常の HDMI ではなくミニ HDMI ポートです。なので普通の HDMI ポートはこの本体には刺さりません。本体に刺せる形状はミニ HDMI です。なので通常の HDMI ケーブルをお持ちの方はこの変換ケーブルをかませてここに通常の HDMI ケーブルを接続することで使えます。はい、そして説明書が1冊。厚さはこれぐらいで本タイプのカラー印刷です。簡単なことしか書かれていません。この後詳しく解説します。グッドボタンやチャンネル登録で後からすぐに見返すことができるのでぜひよろしくお願いします。あとはスタートガイドが1枚。ここには充電ポートじゃなくて通信ポートに接続してくださいとか切り替えスイッチの使用方法などが書かれています。裏にはインターネット接続方法が書かれています。それではフィルムを剥がしていきます。デロン。未だにこの瞬間がたまりません。めちゃくちゃ綺麗。シンプルだけどオッドキャスト P3 Pro 輝いています。P3 Pro 前回の P3 と比べるとこんな感じ。オッドキャストのロゴも新しくなって新しい代表作が生まれたという感じですね。いろいろ比較してみていきましょう。側面はこんな感じです。ポート類はこんな感じです。位置は変わってないですがミニ HDMI ポートにも蓋がついております。 P3 Pro はね。背面はこんな感じです。 P3 Pro には CarPlay や Android オート起動の切り替えスイッチがつきました。本体の光るライトについて P3 にはこの周りにもね光るライトがあったんですよ。うっすらとラインが見えますが周りも光るような感じでした。対して P3 Pro はすごいシンプルで光るのはこのオッドキャストのロゴのみです。皆さんデザインはどっちが好きですか？厚みはどちらも同じぐらいですね。正面から重ねてみても大きさは分かりづらかったのでこう横にするとね P3 Pro の方がサイズ感も P3 より一回り大きいことが分かります。厚みは同じぐらいだけど P3 Pro の方が一回り大きいです。それでは P3 Pro 早速使っていきましょう。車内にやってまいりました。それでは P3 Pro 試していきます。今回は USB-A ポートで試していきます。必ず車の通信ポートに接続してください。雷マークだけのある充電ポートでは起動できません。このマークがあるところであれば OK です。もちろん USB-C ポートでも使えますからね。ケーブルを車に接続します。オッドキャストのロゴが赤く点灯しました。これは通電状態でその後起動すると水色に点灯しました。これオッドキャストカラーなのかな、あのグリーンの。ただあのグリーンよりかは水色に見えます。今赤からこの水色に変わるまでカットしていますが起動まではだいたい30秒ほどかかります。少し経ったらオッドキャストグリーンカラーになりましたね。起動時の画面はこんな感じです。はい、起動しました。初回は言語を設定します。日本語を押して次に行きます。
国地域を選択で日本が選択されているので次、時刻形式がありますが12時間制か24時間制、七草は24時間制を選択します。次、時刻ですがこれはキロでいいですね。次、温度ですが上の度でいいです。これで次に行きます。はい、これで初期設定は終わりなんですが、そうするとホーム画面に行きまして、運転中は操作をするな、見るなとかのメッセージが出てきます。これなんでさっき日本語選択したのに英語なんだろう。おそらく再起動したら次から日本語で表示されると思いますが、この注意書きもう表示しなくていいよって場合はここにチェックを入れて次に進みます。はい、これが P3 Pro のホーム画面です。左側にはマップ、この点々点からアプリの変更を押すと、マップを押した時にどの地図アプリを開くかを選択できます。真ん中には何か再生中のものを表示する画面、右側には天気が出ています。横にスライドすると時速表示画面と SIM カードの画面、物理 SIM カードを使いたい人はここの画面から確認ができますし、クラウド SIM を使いたい人もパッケージからギガ数を購入することができます。いろんなプランがあるので、クラウド SIM に興味がある人はここをご覧ください。あとは追加の空きスペースが一つありました。ここをタップするとウィジェットが表示されますので、ホーム画面に設置したいとがありましたらここから選んでください。そして操作バーですが今回は下にあります。 P3 ではこの横の位置に縦にバーがありました。ここが変わりましたね。 P3 Pro では初期値では下にバーがあります。一番下の四角はアプリ一覧を開くことができます。アプリは横にスライドで全て入っているアプリを見ることができます。四角を長押しすることで起動するショートカットのアプリを一つ決めることもできます。その横のこの矢印は一つ戻るボタンです。戻るボタンは長押しでバックグラウンドで起動しているアプリを表示できます。終了させたいアプリは上にスワイプ、または下のこのボタンでいっぺんにアプリを終了させることもできます。その隣、これは画面分割ボタンです。これ分かりやすくなりましたね。 P3 では戻るボタンを長押しで画面分割でしたが単体のボタンとなりました。分割可能なアプリを選択するという形になりましたね。これは分かりやすくなったね。例えば Google マップを選択するとここに A という文字が出ました。もう一つは YouTube にしましょうか。選択すると今度は B という文字が出ました。この状態で確認を押すとこんな感じで画面を分割することができます。そしてより分かりやすくなったのがこの真ん中に白いバーがあるんですが、これを押すとアプリを入れ替えと組み合わせを保存という表示が出てきます。アプリを入れ替えを押すと左右のアプリを入れ替えることができます。簡単だね。さらにこの分割した組み合わせの状態を保存することができます。これを押します。組み合わせを保存しましたと出てきました。この組み合わせの保存はどこに行ったのかと言いますと、アプリ一覧を開きます。アプリ一覧の一番先頭に保存されています。試しに開いてみましょう。このようにアプリを分割した状態のまま保存できるという機能が加わりました。なのでよく使う組み合わせで保存しておけば毎回分割作業をしなくてもすぐにこの画面を表示できるようになりました。あと真ん中の線をぐいっとこの辺まで持っていきますと画面分割を5対5の他に3対7に分けることもできますし、逆にこの辺まで持ってきますと同じ割合ではありますが7対3に分割することもできます。画面分割の割合は P3 と同じですが、この状態でも左右のアプリの入れ替えができます。次ですがこちら AI 音声コントロール Hey などを呼び出すことができます。ここに波線が現れました。この状態で話しかけます。ここでは操作方法なのでちゃっちゃと飛ばしてお見せしますね。東京ディズニーランドまで連れてってと話しかけると地図アプリが起動して自動でルート案内をしてくれます。実際には動きはこんなに速くありませんが Hey なのを呼び出すボタンでしたということでした。はい、次こっち側行きます。ここにはお気に入りのアプリを固定で4つ並べることができます。例えばこれ Bluetooth 電話アプリがありますが長押ししてゴミ箱マークをタップして削除をすれば最初から下のバーに入っているアプリを消すことができて好きなアプリをここのポジションに設定することができます。下のバーのプラスボタンを押すとこのようにアプリが出てきますのでここから好きなアプリを選択してください。今 YouTube を押しましたのでここに YouTube が入りました。こんな感じです。あと一つ追加できます。はい、操作方法はこんな感じでしたが P3 Pro を使うにはまずインターネットに接続していきましょう。アプリ一覧の中から設定を押します。ネットワークと接続の中に Wi-Fi がありますのでここを押します。Wi-Fi がオンになっていましたがここがオフになっている場合はタップしてオンにしてください。そうすると周りの電波を探し始めますのでご自身の電波に接続してください。インターネット接続方法は5パターンありまして1つ目がスマホからのテザリングです。スマホの電波を共有してインターネット接続することもできます。2つ目がポケット Wi-Fi で接続する方法です。3つ目が社内 Wi-Fi です。別途契約が必要ですが使用できる方はこれでも使えます。
4つ目がナノ SIM カードです。直接ナノ SIM カードを挿して通信することもできます。5つ目がクラウド SIM です。インターネット接続めんどくさいよって方は、ポッドキャストからデータを買うことで、他に用意することなくインターネット通信ができます。七草はいつも通りですが、社内 Wi-Fi を契約していますので、3番の社内 Wi-Fi で試していきます。ちなみにスマホからのテザリングを使いたいよって方は iPhone で説明しますが、設定を開いたらここにインターネット共有があります。これを押して他の人の接続を許可、これをオンにするだけです。そうすると P3 Pro がこのスマホの電波を探して、この Wi-Fi の電波一覧の中に七草 iPhone17 と表示されましたので、この電波に接続すればスマホからのテザリングは完了です。七草は社内 Wi-Fi の方に接続します。パスワードはご自身のパスワードを入力してください。パスワードが入力できましたらインターネットに接続完了です。ここに Wi-Fi のマークが現れました。インターネット接続はこんな感じです。インターネットに接続できたら、まずシステムのアップデートがあるかを確認しましょう。アプリ一覧からシステムのアップグレードを開きます。この時は2025年10月29日のバージョンでしたが、これが最新でした。なのでこの時はアップグレードする必要はなかったんですが、このバージョンでは様々な不具合が発生していました。Android オート接続で起動できなかったり、Yahoo カーナビの画面が真っ暗になってしまったり、使えないアプリがあったり、ポッドキャスト開発アプリ以外での音声操作がほぼできなかったり、なんかいろいろ使えないなと思っていたら、そうこうしているうちに次のアップデートが公開されました。今回は2025年11月22日のバージョンが出ています。同じようにアップデートしていきます。これで不具合が解消されることを願います。アップデート中です。ファームのアップデート中はいつもこのような画面が出てきます。完了しましたので再起動します。完了時は P3 Pro 白く光ってました。アップデートデータは再起動後に適用されることが多いので、必ず再起動しましょう。P3 Pro が発売されてから1度目のアップデートです。起動しましたのでバージョンを確認します。2025年1月22日のバージョンになっています。これで現象が改善されたのでしょうか。まずは Android オート接続で起動できない件、こちらにつきましては改善されました。しっかりと Android オート接続で起動できることを確認しております。次に Yahoo カーナビの画面が走行中に真っ暗になるという現象については、これも改善されました。Yahoo カーナビユーザー多いと思いますので良かったです。続いて最初から入っている一部のアプリが使えない、こちらにつきましては ChatGPT や Gemini が入っているにもかかわらず、ChatGPTについてはアプリの起動すらできない状況でした。またその次の自社開発アプリ以外での音声操作不可というものに含まれますが、それぞれのアプリに音声検索があるんですが、 YouTube でも Netflix でもプライムビデオでも Yahoo カーナビでも Google マップでも音声検索はあります。その音声検索が使えないという現象が出ています。なんかね、初回は1秒以内に話しかけると反応する時もあるんですが、それ以外では反応せず、音楽アプリの音楽がなぜか流れるという現象が出ています。この辺の現象はしっかりとオッドキャストさんと情報を共有しながら進めていますが、またそんなこんなやってるうちに2度目の更新情報が配信されました。更新情報いろいろ書いてあるんですが、期待している内容ではなさそうですが更新していきます。今度は2025年12月10日のバージョンですね。更新方法は同じなので飛ばします。更新が終わりましたのでバージョンを見ていきます。2025年12月10日のバージョンになりました。2度目のバージョンアップ、結論から言いますと、これでも音声入力の不具合は解消されておりませんでした。現時点での最新バージョンでもここはまだ治っていませんね。どんな現象が起きるかと言いますと、例えばプレイストアを開いて音声検索をしようと思ってもすぐにエラー表示します。マイクへのアクセスをさせないような動きに見えますね。次、ジェミニーが使えない時が多い。これ Google が出す AI アプリなんですが、音声入力かなり使います。マイクボタンを押してもマイクが一瞬反応はするんですが、すぐオフになってしまいます。今のがアプリ立ち上げてからの初回のみの動きです。あとは反応しなかったり、たまにこのように反応してくれる時もあるんですが、実際にこのように音声を聞き取って検索されたと思ったら結局エラーが発生して検索できないというね、ジェミニーも不具合が発生しています。当然ですがジェミニーライブでの音声もほぼ反応しません。こんばんは。反応なしですか？使えませんね。あとは有線 Android オート接続で起動している時、これちょっと YouTube でしか確認していませんが、タッチの位置がずれる現象を確認しています。今この一番端の検索ボタンを押したんですが、隣の通知ボタンが押されます。ここでも1個左が押されました。これは CarPlay 接続で起動している時は問題なかったんですが、Android オート接続で試した時に起こった現象です。
というのが今現在起きている P3 Pro での不具合なんですが、このことはオッドキャストさんに連絡していて、すでに対策版のファームウェアの作り込みに動いているみたいなので、これらの現象は全て改善される予定です。あと12月10日のバージョンで一部設定項目が変わっていましたね。車のヘッドライトに連動してダークモードになるとかがあったんですが、この項目がなくなってました。ということで、ここからは P3 Pro の魅力について話していきます。まずお決まりですが、走行中でも車内で YouTube が見れます。ナビ画面がスマホ化しますので、いつも見ているお気に入りの動画を車内でも見ることができます。動きについてもストレスは感じませんでした。一つ見てみましょう。まずはパソコンで開いた時と同じような画面ですね。全画面で見たい時はここを押します。はい、こんな感じで YouTube が見れます。続いて Netflix を見ていきます。 P3 Pro はミラーリングではないので問題なく Netflix も見れちゃいます。一つ再生してみましょう。車内で映画が見れるのは長旅や渋滞中など運転手は注視しちゃいけませんが、同乗者やお子様にはたまらないですね。退屈な時間をだいぶなくすことができます。 Netflix はあらかじめ動画をダウンロードしておくことで Wi-Fi がない、つまりインターネットに接続していない環境でも電波が入らないとかも関係なくオフラインでも動画を見ることができるので、見たい映画やドラマが決まっている人はこういう方法もありですね。次ですが、プライムビデオも見れます。皆さんはネットフリックス派ですか、プライムビデオですか？契約していればどちらでも見れます。一つ見ていきましょう。最近こういうサブスク系でも広告流れるようになったの嫌ですね。はい、このようにプライムビデオも問題なく見ることができます。プライムビデオは Amazon プライム会員になっていれば見ることができるので、意外にあれこれ俺も見れるんだっていう人も結構いるみたいなんですよ。プライム会員の方は車の中でもプライムビデオ見ることができます。そしてプライムビデオも同じようにダウンロードすることができます。なのであらかじめダウンロードしておけばインターネット接続関係なく見ることができますので覚えておいてください。オッドキャストの AI Hey なのですが、これが AI 音声コントロールです。これを押すとピコって音がしました。ここに表示もされましたね。この状態で話しかけます。東京ディズニーランドまで連れてって。こんな感じで自動で地図アプリを開いて検索してくれます。今候補が出なかったんですが、ほとんどの場合は候補が出ます。こんな感じです。この辺で一番近いガソリンスタンド教えて。はい、このように候補が出たら1番目と話しかけると、その場所のルート案内が開始されます。道案内についてはこんな感じでした。他には YouTube でスタジオ七草再生、同じ原理で候補が表示されますので何番目かを伝えます。1番目。そうすると音声でその動画を再生することもできます。ただこの音声検索で好きな動画をピンポイントで絞るのは難しいなと思いました。Hey なのの呼び出しはこのマークをタップするか、またはねステアリングのこの音声ボタン、これを長押しでも同じように Hey なのを呼び出すことができます。なのでつまりは音声コントロールなんですが、話しかける前にこのどちらかのボタンを押す必要があります。で Hey なのの設定はここにアプリがありますので、この中を見てみると音声認識エンジンを切り替えとあります。でこの中にプロ版と基本版というのがあります。はい、ここで使えるのはプロ版です。両方試しましたが、基本版はそもそもマイクの反応があまりにも悪いので、オッドキャストさんに確認したところ、はっきりと P3 Pro で使えるのはプロ版のみですと言われました。でこの音声コントロールのプロ版、もうすでに使っていましたが、これ実は有料です。初回は Hey なのの使用回数1000回か P3 Pro を使い始めてから3ヶ月間、このどちらか達するまでがお試し期間として使えます。なので1000回音声検索するか、3ヶ月間経ってしまったら購入チャージしないと使えません。これ基本版が無料版なのかなと思ったら、基本版も試してみましたが、とても使えるものではありませんでした。メーカーがね P3 Pro では基本版ではご利用いただけませんということでしたので、使うならプロ版、なくなったら課金という形ですね。あとは音声で音楽をかけることもできるんですが、これで指定できるのが Spotify か Apple Music だけでした。 YouTube Music や Amazon Music は指定できませんでした。あとどんなことができるかはこのヘルプのところにいろいろ書いてあります。ちなみにチャージ方法はここの QR コードから飛んで引き換えコードを購入した後にこの画面で入力するみたいです。
はい、次の機能ですが、鉱石モニターへ映せる HDMI の出力ポートがついています。 P3 Pro 側の端子はミニ HDMI です。はい、今ナビ画面に映っていますが、車内に27インチモニターを持ち込んで試しました。このように鉱石モニターがある方はナビ画面以外にも外部モニターに映し出すことができます。またナビ画面と鉱石モニターで異なる画面を映すことができます。例えば今ナビで YouTube を見ていますが、この状態で画面上からシュッとするとこの画面が出てきます。ここでデュアルスクリーン、ここをタップすると今ナビ画面に映っていたものが鉱石モニターに映ります。あとはナビ画面で例えばマップなどを開けば、前ではマップを見て後ろでは YouTube を映すと、このように前後で異なる画面を映すことができます。なんでね、これは非常に便利な機能だと思います。で、ここで一つ思うのが、後ろで見ているお子さんとか同乗者は違うチャンネルを見たいなと思う時があると思います。そんな時に役立つのがこのリモコンです。これ特典でついてくる時もありますが、基本はオプション品です。この Bluetooth リモコンを接続していきます。まず設定を開きます。そうすると最初ネットワークと接続のページで、ここにキーボード、マウス、リモコンの Bluetooth を接続とあります。ここを押してこのページになりましたら、リモコンのこの戻るボタンと真ん中の OK ボタン、これを同時に長押しします。そうするとリモコンの赤い LED が高速点滅しました。この状態でペアリングの電波を発していますので、はい、今ナビ画面に映りましたね。これが表示されましたので、これをタップします。はい、これでペアリングできましたので試していきましょうか。この第2世代のリモコンは割とね使いやすいです。1台前のリモコンは正直使いにくかったんですが、これはね使えますね。あと真ん中のポインターボタンを押すとマウスのようにねこのようにカーソルが出てくるので、こういう使い方もできます。これが鉱石モニターにも使えるんですよ。なので鉱石でもリモコンがあればこんな感じで操作することができます。検索で文字を入力するときカーソルがちょっとねめんどくさいですが、できないってことはないって感じですね。なのでこのリモコンに音声検索ボタンがあればめちゃくちゃ便利だと思いました。 Fire TV スティックのリモコンみたいにね。なので次のリモコンは音声検索付きリモコンにしてください。お願いします。はい、あとはワイヤレスカープレイ、ワイヤレス Android オートも使えますからね。ここに Bluetooth デバイス名が表示されています。 iPhone で試しますが Wi-Fi と Bluetooth をオンにした状態で Bluetooth の中から画面と同じ電波名をタップします。そしてペアリングをします。この辺は任意の指示通り進んでください。はい、この状態でしばらくするとこの通りワイヤレスカープレイに接続できました。今回 AI ボックスを使っていてワイヤレスカープレイを使うっていう方は少ないと思いますので、内容は省略します。はい、P3 Pro はこんな感じでした。それではお得な情報、視聴者限定のクーポンがあります。現在オッドキャスト公式クリスマス限定スペシャルセールを実施中です。これクリスマスと言っていますが、年内12月31日まで開催しています。オッドキャスト製品が全て安くなっていますので、今年最後のセールで手に入れてみるのはいかがでしょうか。さらにお得な視聴者限定のクーポンを使うには、概要欄のリンクからこの製品ページに飛んでいただくか、テレビでこの動画をご覧の方はこちらの QR コードからこの製品ページに飛んでください。こちらパソコンから見た時のサイトで説明しますが、まずねクリスマスセールで P3 Pro が安くなっています。といっても定価が高すぎなんで、このセールは狙い目です。で、今回 P3 Pro 単品かリモコンと 4in1 の充電ケーブル付き、このどちらかを選べます。オプションのこの2つですね。どちらもオプション単品だと高いんですが、セットにするとプラス3000円みたいです。単品だとセールで 48,799 円、リモコンとケーブル付きだと 51,799 円です。はい、今回は単品ベースで進んでいきますね。クーポンの使い方を説明します。はい、単品を選択したらカートに追加を押します。そうするとこの画面が出てきますので、物が合っているかと数量が間違いないかを確認します。で、その下の1年間の延長保証は付けたい方は付けてください。いらない方はスルーで。その隣も同じですね。返品送料保険ですが、必要だと思った方は付けてください。いらない方はスルーで OK です。そしたら下の方に黒いチェックアウトというところがありますので、これを押します。はい、このような画面になりました。簡単決済で済ませたい方はこの上の3つから選択もできますし、下の方に行きますとクレジットカード払いもできます。ビザ、マスター、アメックス、JCB 使えます。はい、そうしましたらこの右に行きまして、スマホだったら下の方にスクロールしてください。このクーポンコードの欄に ST
ST3000 と入力してください。 ST3000 です。はい、入力しましたらその隣の適用ボタンを必ず押してください。これを押さないと使えませんからね。はい、そうしますとセール価格からさらに視聴者限定クーポンで3000円安くなります。これはめっちゃお得。使わないと損なのでぜひ使ってください。このクーポンはいつでも使えますのでチャンネル登録などを忘れずに保存しておいてください。セールとクーポン情報は以上です。というわけで今回はオッドキャストの P3 Pro をレビューしてきましたがいかがでしたでしょうか。出たばかりというのもありまして様々な不具合があるのは確かなことです。ただハードに起因するものではなく今後のファームのアップデートで改善できる内容だと思いますのでそこまで心配にならなくていいと思います。不具合の内容はオッドキャストさんと情報共有していますし一旦月末に新しいファームウェアがリリース予定と聞いていますのでアップデートに期待しましょう。またすでに購入した方でこんな不具合が出ていますというものがありましたらぜひコメントで教えてください。オッドキャストの AI ボックスの中で一番の性能ということは間違いありません。この機会にぜひお試しください。このチャンネルではアウトランダー PHEV のオーナーが車で使える便利なアイテムなど自由気ままにレビューしています。この動画が少しでも参考になったらグッドボタン、微妙だったらバッドボタンいただけると嬉しいです。チャンネル登録もよろしくお願いします。おっとこれだけは言っておきます。メリークリスマス。そして今年も大変お世話になりました。来年もよろしくお願いいたします。それじゃあ今日はこの辺で。See you again!